Kamusta? Maya です。Kamusta po kayong lahat? O genki desu ka? 今日のレッスンは動詞についてです。前回のレッスンでは運動詞を習いましたね。今回は運動詞と同じように文の書点が主語に置かれている時に使われる動詞を勉強します。その動詞はま動詞です。フォーカスが主語に置かれている時に使われる動詞が3つあります。運動詞、ま動詞とま動詞です。運動詞はもう勉強しましたね。で今日はま動詞を勉強します。この2つが終わったら次に勉強するのがま動詞です。いいですか？ 3 つあります。運動詞に活用できない動詞たちはまたはま動詞に活用します。まずはいつものように単語の紹介からしたいと思います。今回の単語は全部動詞になります。はい、では1番はノオドです。ノオドというのは見るという意味です。映画を見る、テレビを見るという見るです。ですか？ノオドです。2番はトゥログというのは寝るということです。いいですか？寝るです。はい。3番はキニグっていうのは聞くっていう意味です。ですか？話を聞く、音楽を聞くっていう聞くです。はい。4番リーゴっていうのは浴びるっていうことです。シャワーを浴びるっていうことです。いいですか？はい。で最後5番はわらっていうのはなくなるまたはなくすって意味です。いいですか？わらです。はい、ではもう一回発音しましょう。1番はノオドです。ノオド、見るっていう意味ですね。2番はトゥログっていうのは寝るっていう意味です。ですか？3番はキニグっていうのは聞くって意味です。4番はリゴです。リゴはシャワー浴びるって意味です。ですか？で最後に5番はわらっていうのはなくなるまたはなくすという意味です。はい、次は動詞の活用に行きます。ですか？今回はま動詞なのでま動詞に活用します。さっきの動詞をまずは過去形に活用しましょう。いいですか？動詞と違ってま動詞の活用の仕方はとても簡単です。すぐに覚えられると思います。ですか？はい、ではまず過去形ですね。はい、では1番見るという動詞ですね。見るはオという意味です。ですか？映画を見るまたはテレビを見るという見るですね。どのようにして活用するかというととても簡単です。ですか？まずはなを書きます。ですか？ま動詞なんですけれども過去形になるとまがなになります。ですか？なです。でその次はさっきの語感のおを書いたら終わりです。で私たちの動詞はこうなります。なのおです。なプラス語感です。はい、では2番から5番一緒にやりましょう。簡単ですね。2番はトゥログですね。トゥログというのは寝るって意味です。これの過去形はどうなりますか？なプラス語感なのでなトゥログになりますですね。なトゥログです。なトゥログというのは寝たって意味です。で3番いきますよ。3番はキニグですね。聞くって意味です。キニグの前になをつけます。なをつけたら終わりです。なきにぐになりますね。なきにぐというのは聞きましたという意味です。ですね。はい、次は4番です。4番はリゴですね。浴びるという意味です。リゴの前になをつけます。でこれで完成です。リゴはなりごになります。なりごです。シャワーを浴びたという意味です。なりごです。で最後5番いきます。5番はわらですね。わら。はい、わらの前になをつけます。どうなりますか？なわらになりますね。なわら
なわらっていうのはなくす、またはなくなるっていう意味です。いいですか？過去形の作り方は簡単でしたね。実は現在形も簡単なんです。はい、ルールが一つ増えただけです。いいですか？はい。じゃあまずは1番目の動詞からいきます。のをですね。見るって意味です。はい。最初書かないといけないのはなです。なです。過去形と同じです。なです。はい。で、その次は最初の子音と最初の母音を書きます。ですか？のおという言葉の最初の子音はもちろん N です。はい。なので N を書きます。で、その次は最初の母音なので、のおの最初の母音を見つけます。はい。もちろんそれはおです。ですか？はい。なので、なの後にのを書きます。最初の子音 N、最初の母音はおです。ですか？で、その後は語感をつけます。ですか？のおの語感はのおです。はい、いいですか？なので、私たちの現在形の動詞はこうなります。なののおです。なのおです。な、最初の子音と母音、プラス語感です。はい、では2番から5番一緒にやりましょう。2番はトゥログです。トゥログ。はい、寝るって意味ですね。まずは、なを書きます。で、その次は、最初の子音と母音です。最初の子音は t ですね。最初の母音は、はい、u ですね。なので、t と u を書きましょう。なの後に。な、to になります。で、その後は、語感を書きます。トゥログという言葉はもう語感なので、そのまま後ろの方につけます。ですか？私たちの現在形の動詞はこれです。natutulog、natutulog、な、tutulog です。寝ているって意味です。寝ていますです。3番目いきましょうか。3番目はキニッグですね。キニッグ。はい。まずはなを書きます。で、その後は最初の子音と母音なので、キニッグの最初の母音と子音は、はい、K と I ですね。はい。なからなきになりました。はい。で、その後は、語感を書きます。はい。なききにになります。なききにです。なききに。なききに。なききにというのは、聞いているっていう意味です。はい。次、4番いきます。4番はリゴですね。リゴ、シャワー浴びるって意味です。はい。一緒にやりましょう。まずは、なを書きます。その後は、最初の子音と母音。リゴの最初の子音と母音は、はい、L と I です。なりになります。はい。で、その後は語感をつけます。リゴですね。なりプラスリゴです。この2つを合わせると、なりリゴになります。なりリゴです。なりリゴというのは、シャワーを浴びているという意味です。はい。で、最後、5番。5番は、わらですね。わら、なくなる、なくす、ないという意味です。はい。わらです。これを現在形にしましょう。まずはなを書きます。その後は最初の子音と母音です。W と A ですね。なわです。で、最後に感をつけます。これで完成です。わらの現在形はなわわらです。なわわらです。ですか？はい、次、未来形の方に行きます。未来形もとても簡単です。さっきの現在形の作り方を覚えてたら、未来形の作り方はとても簡単になります。なぜかというと、さっきの現在形のなを前に書いたら、現在形が作れます。簡単です。はい、では、始めましょう。1番からいきます。はい、1番は、のですね。見るって意味です。ですか？現在形を作ったときは、最初に書いたのがななんですね。で、未来形になると、ながまになります。ですか？はい。なので、ここにまを書きます。まです。ま。はい。で、その次は、最初の子音と母音を書きます。のの最初の子音と母音は、もちろん、N と O ですね。はい。なので、まのになります。まのです。で、最後に、
私たちのご飯をつけます。のおです。これで完成です。のおの未来形は、まののおです。まののおです。ま最初のシーンと母音と語感です。はい、では2番から5番。ちょっと早めにやりましょう。はい。2番は、トゥログです。トゥログですか？寝るって意味です。はい。まずは、まを書きます。で、その次は、最初の子音と母音です。最初の子音と母音は、もちろん、t と u ですね。はい。ですか？まあ、to になりました。はい。で、その次は、母感をつけます。はい。トゥログそのままつけます。ですか？こうなります。まトゥトゥログです。まトゥトゥログ。まトゥトゥログ。まトゥトゥログというのは、寝るっていう意味です。ですか？寝るの未来形です。はい、次は3番いきます。いいですか？ 3 番の動詞はキニグです。キニグ。聞くって意味ですね。まずは、もちろん、まを書きます。で、その次は、最初の子音と母音です。K と I ですね。まきになりました。はい、で、その後は、語感を書きます。はい、これで完成です。はい、まききにになりました。まききにです。まききにというのは、聞くって意味です。まききにです。はい、いいですか？はい、では4番いきます。4番は、囲碁です。囲碁、シャワーを浴びるって意味です。はい、まずは、まを書きます。で、その次は、最初の子音と母音です。囲碁の最初の子音と母音は、はい、もちろん、L と I ですね。マリーになりました。はい。で、その次は、私たちの語感をそのままつけます。マリの後に、こうなります。マリリゴです。マリリゴ。マリリゴ。まあ、リリゴです。マリリゴというのは、シャワーを浴びるって意味です。ですか？マリリゴです。はい。で、最後、5番いきます。5番は、わらですね。わら。ない、なくなる、なくす、失うという意味です。いいですか？はい。じゃあ、最初は、まを書きます。その後は、最初の子音と母音、W と A、まはになりました。で、最後に、私たちの語感をつけます。まはの後にです。なので、こうなります。まわわら、まわわら、まわわらです。まわわらというのは、なくなるという意味です。ですか？動詞の時に文の作り方、もう習いましたね。同じ50になっているので、多分これからのレッスンがとても簡単になります。ですか？はい、では、始めましょう。固定文の作るのに使う文型はこちらです。ですか？まずは実部です。動詞ですね。ま動詞。で、その次は主語です。主語は暗句代名詞、または暗名詞と詞人名になります。ですか？ま動詞を使った文の書典が主語にあるので、主語の方に暗をつけないといけないです。ですか？はい、では始めましょう。1番、彼女はさっき部屋で寝ました。彼女はさっき部屋で寝ましたっていう文です。いいですか？はい、まずは私たちの動詞を探しましょう。動詞は寝ましたですね。いいですか？寝ますっていうのはルログっていう意味です。で、こちらの文では寝ますが過去形になっているので、寝ましたになっているので、ルログの動詞を過去形に活用しましょう。いいですか？ルログの過去形は、はい、ナトゥログになります。ですか？ナトゥログです。はい、ナトゥログの動詞をここに書きます。最初の方にです。はい。で、その次は私たちの主語を書きます。誰が寝たんですか？はい、彼女ですね。いいですか？彼女です。彼女というのは、シャです。シャ。暗句代名詞を使わないといけないので、彼女はシャになります。ですか？ナトゥログの後にシャを書きます。ナトゥログシャになりましたね。ナトゥログシャというのは、彼女は寝ましたという意味です。はい。ですか？で、その次いきます。どこで寝たんですか？
部屋ですね。はい、部屋でです。では、フィリピン語で言うと、さですね。覚えてますか？さです。で、部屋は、クワルトですね。クワルト。はい。さ、クワルトになります。彼女は部屋で寝ましたは、フィリピン語で言うと、natulog siya sa kwartoですか？はい。で、その次は時間を書きましょう。はい。いつ寝たんですか？はい。さっきですね。さっきっていうのはフィリピン語で言うとカニナです。カニナ。はい。で、私たちの国は関西になりました。ですか？Natulog siya sa kwarto kanina. Natulog siya sa kwarto kanina です。Natulog siya sa kwarto kanina です。Natulog siya sa kwarto kanina は日本語で言うと彼女はさっき部屋で寝ましたって意味です。2番はマヤはリビングでアニメを見ていますいつもやっていることです。マヤはリビングでアニメを見ていますという文です。ですか？はい、一緒にフィリピン語に訳してみましょうまずは私たちの動詞を最初の方に書きますね。こちらの文の動詞は見ていますです。現在形になってますですか？見るっていうのは nood ですね。で nood の現在形は覚えてますか？はい、nanonood ですか？はい、nanonood をここに書きます。誰が nanonood ですか？次は主語を見つけましょう。はい、マヤですマヤです。マヤは人名なのでマヤの前に si を書きますね。いいですか？si マヤ、nanonood si マヤ。マヤは見ていますという意味です。何を見ていますか？アニメですね。はい、 OK です。で、アニメはアニメのままで OK です世界中で使われている言葉なのでみんな誰でも知っています。なのでアニメのままです。はい。で、ウォがあるのでこのウォをフィリピン語にするとなんになります。アニメウォはなんアニメです。いいですか？nanonood si Maya ng anime。マヤはアニメを見ていますという意味です。どこですか？はい、リビングでですね。リビングでです。では、さです。で、リビングはサラって言います。サラです。はい。で、これで私たちの文が完成になりました。ですか？発音しましょう。Nanonood si Maya ng anime sa sala。nanonood si Maya ng anime sa sala です。はい、次は否定文を作りましょう。否定文を作るときに使う文型はこちらです。ですか？2つあります。1番は主語が代名詞のときに使われる文型です。ですか？品で主語、アンク代名詞、動詞、何目的語です。で、場所があったらさあ場所を最後の方につけたら OK です。ですか？で、2番目は主語が人名の時とアン名詞の時です。ですか？これです。品で動詞、si 人名またはアン名詞、何目的語です。ですか？はい。品で動詞、si 人名、アン名詞、何目的語です。はい、では例文の方に行きましょう。1番はこれです。彼女は音楽を聴いていません。彼女は音楽を聴いていませんっていう文です。はい。こちらの文の主語は代名詞ですね。はい。なので文型1を使います。まずは否定語なので品でを書きます。で、その次は主語を書きます。はい。代名詞の時は品の後に主語です。こちらの主語は彼女ですね。彼女はフィリピン語で言うとシャです。シャ。ヒンディーシャになります。彼女ではありませんという意味です。で、その次は動詞です。
こちらの動詞はナキキニグですね。ナキキニグ。はい。ナキキニグは聞いていませんという意味です。ナキキニグ。ナキキニグをここにつけます。ヒンディーシャーナキキニグになります。はい。ヒンディーシャーナキキニグは彼女は聞いていませんという意味です。はい。何を聞いていませんか？はい。私たちの目的語を見ましょう。音楽ですね。音楽です。音楽を聞いていませんです。音楽はフィリピン語で言うとムシカです。ムシカ。ないですか？ムシカ。で、をはなんですね。なので、音楽をはフィリピン語で言うとナンムシカになります。はい。ナンムシカは最後の方につけます。はい。こうなります。Hindi siya nakikinig ng musika. Hindi siya nakikinig ng musika です。Hindi siya nakikinig ng musika は日本語で言うと彼女は音楽を聴いていませんという意味です。どうですか？簡単ですか？ 2 番目の方に行きます。いいですか？文はこれです。あやさんは昨夜寝ませんでした。あやさんは昨夜寝ませんでしたという文です。こちらの主語は C 人名なので2番の文型に沿ってこの文の翻訳しましょう。ですか？はい。まずはいつものようにヒンデを書きます。はい。で、その次は動詞を書きます。こちらの文の動詞は寝ますですね。寝ますというのはトゥログです。ですか？で、こちらの時制は過去形なのでトゥログを過去形に活用しないといけないです。はい。トゥログの過去形はnatulog です。ですか？ natulog。ヒンディの後に natulog を書きます。ヒンディ natulog になりましたね。で、その次は主語を書きます。こちらの文の主語は、はい、人名のあやですね。あやです。人名なので、あやの前に C を書きます。はい、これは主語であるから C を書きます。いいですか？ C あやになります。ヒンデ natulog C あやになりましたね。あやさんは寝ませんでしたという意味です。いつですか？はい、昨夜です。昨夜はフィリピン語で言うと、かがびです。かがび。はい、かがびです。ですか？かがびを最後の方に書きましょう。で、これで私たちの文が完成です。ですか？はい、一緒に発音しましょう。Hindi natulog si Aya kagabi. Hindi natulog si Aya kagabi です。はい、最後に私たちは疑問文を作ります。疑問文の作り方もとっても簡単です。いいですか？でも文型は2つあります。なぜかというと、主語がかの時に使われる文型が違うからですね。あなたは大切だから自分の文型があります。いいですか？はい、では見ましょうか。1番目の文型はこれです。主語がか以外の時ですね。なので、ako とかシャーとかsilaとかkayoなどなどです。と人名と暗名詞です。はい、ですか？動詞ば主語です。会議のものです。はい。動詞ば主語です。か以外のものです。で、2番目は主語がかの時です。あなたの時です。はい、いいですか？動詞主語のかばです。ですか？動詞主語のかばです。では例文1の方に行きたいと思います。はい、例文1ですね。はい、多分私の動画を最初から見なかった人たちは少しだけ難しいかもしれないんですけれども、最初から見てた方々には多分少し簡単です。いいですか？はい、では始めましょう。あなたの財布はなくなっていますか？あなたの財布はなくなっていますかっていう意味です。ですか？はい、まずは動詞を書きます。動詞です。こちらの文の動詞はなくなっていますという動詞ですね。なくなるっていうのはフィリピン語で言うと wala って意味です。はい、こちらの動詞は現在形になっているので wala を現在形に活用しないといけないですね。wala の現在形は nawawala です。nawawala です。いいですか？nawawala。nawawala を
頭の方に書きます。なくなっているって意味です。いいですか？で、その次はばをつけます。はい。なわわらばになります。なわわらばはなくなっていますかって意味です。はい。質問がはいまたはいいえで答えられるときにばをつけます。ですか？なわわらば。はい。その次は主婦です。何がなくなっているんですか？財布ですね。財布はフィリピン語で言うとピタカです。ピタカです。ですか？誰の財布ですか？あなたのですね。あなたのはフィリピン語で言うともです。もですか？もです。なので私たちの主婦のあなたの財布はフィリピン語で言うとアンピタカモになります。ですか？nawawala ba ang pitaka mo? nawawala ba ang pitaka mo? nawawala ba ang pitaka mo はあなたの財布はなくなっていますかって意味です。ですか？あなたの財布はなくなっていますかって意味です。nawawala ba ang pitaka mo? です。はい、では最後の文に行きます。いいですか？最後の文はとても簡単です。いいですか？はい、最後の文はこれになります。あなたはシャワーを浴びましたか？あなたはシャワーを浴びましたかっていう文です。こちらの主語はかなので文型2を使いますね。いいですか？はい、動詞かでばです。ですか？動詞かばです。はい、まずは私たちの動詞を頭のに書きます。こちらの文の動詞は、はい、シャワー浴びるって意味ですね。いいですか？浴びるっていうのは離語って意味です。離語ですね。でもこちらの離語の時制は過去形になっているので、離語を過去形に活用します。ですか？離語の過去形はなです。な。いいですか？なりごです。なりごです。だからこのなりごを頭のに書きます。なりごです。なりご。浴びましたって意味です。シャワー浴びましたって意味です。ですか？で、その次は私たちの主語を書きます。主語はあなたなので、かですね。なりごかになります。あんたシャワー浴びたかって意味です。で、その後にばをつけましょうか。ばです。はい。これで私たちの文が完成です。ですか？なりごかばなりごかばです。なりごかばっていうのは、日本語で言うと、あなたはシャワーを浴びましたかって意味です。どうですか？簡単ですね。はい、では今日のレッスンはこれで終わります。どうでしたか？簡単でしたか？難しかったですか？質問や他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。ま動詞は運動詞よりも簡単ですよね。ですよね。私もそう思います。で、ま動詞の後にま動詞を勉強しますので、ま動詞もま動詞と同じで簡単です。いいですか？はい。では、次のレッスンを楽しみにしてください。Maraming salamat po at hanggang sa muli. Paalam!